にちは。今回はメダリスト第16話への視聴者の反応をご紹介します。このチャンネルでは最新アニメの視聴者の反応や感想をご紹介しています。みんなの解釈や考察を知るとアニメ視聴の楽しみが増えると思いますので、ぜひ最後までお楽しみください。やっぱり今週そこで終わるよね。ですよね。祈りもクソかっけ。熱いグータッチ任せる。先週バナナ食べてはしゃいでた人たちと同じとは思えない。圧倒的光属性司先生。もう本当なんだこいつらは。次回が楽しみすぎるでしょう。はあ、そうだよなあ、ここできるよなあ。主人公の表情しとる。死ぬほど来週が待ち遠しいから死ねない。唯一かいのり頑張れでなんか泣きそうになった。覚悟がんぎまりいのりさん。来週楽しみすぎてやばい。あかん。いのりちゃんかっこよすぎて司先生と同じ顔なった。任せてくっそイケメンで大好き。答えてくれたってわかる司先生の任せるの最高。託した思いと託された思いかっこよすぎるやろ。テンション上がる引き。いいところで終わるな。任せての顔よすぎるやろ。次回のメダリストは激アツなスポーツアニメ史上最高と言っても過言ではない神回だから、期待していいよ。最強メダラーのあれがそう言うんだから間違いないよ。いのりちゃんの滑走前の司先生の鼓舞めちゃくちゃ良いな。落ち着いた口調なのに炎が揺らめくような闘志が見える。ここのやりとりメダリストの中でも上位に好きなんよな。今さすがに司先生と全く同じ顔してた。最高の言葉をかけてくれるコーチにそのコーチの言葉を信じて立ち向かう選手。本当に最高のコンビすぎる。司先生もいのりさんもものすごく可愛いけど、それ以上にかっこよくて押せることを今日は覚えて帰ってください。なんなら登場キャラ全員そうだよ。どんな作戦なのか気になるき。ここから放たれるいのりさんの滑り、どう表現してくるか期待が膨らむわ。なんせゆうなちゃんであれだけの良さを見せてきたからな。あん言葉はなぜこうも不完全なんだろう。発した思いの1000万トンの位置も伝わる気がしない。しかしごく稀に 100% の純度で通じることもあるのだ。このアニメ見てるから五輪のフィギュアスケートも楽しく見れそう。金メダルって言葉でスイッチ入ると濃い。最後の任せての一言くっそしびれた。これぞ声優の仕事だよな。いのりさんかっけ。ラスト数分演出とエンジャンの演技が最高だった。まだいのりさんの演技始まってないのに泣いてる。来週楽しみすぎる。ここで引きだと次回ブロック大会は完結かな。さすがにブロック大会は通過はするだろうけど、何位通過になるのか気になるな。メダリストもっと朝早くとか夕方にやっても良いくらい熱すぎる作品だ。それはそれとしてこれを見てフィギュアスケートをやりたがる子供がたくさん出てきそうなのはある。どんな言葉よりも最適すぎる言葉を残す司先生もすごいし、そこで気持ち負けしないいのりさんも負ける予感がしない。めちゃくちゃいいところで終わった。司先生のすべての言葉が選手を鼓舞してくれるの素晴らしい。来週も楽しみすぎる。お話が面白いのはもちろんなんだけど、やっぱり一期からメダリストはスケートの滑走やジャンプシーンが本当にすごいし感動するな。来週の祈りの挑戦が楽しみ。さすがに圧巻構成すぎて見入ってしまう。鍋しいスケートのコンテもかけるのか。いのりちゃんも司先生もここ一番で原作準拠の素晴らしい表情を描いてきてくれたな。制作陣の素晴らしい仕事にも感謝だ。来週楽しみすぎるでしょこれは。今回のゆうなちゃんの演技最高だったし、次回のいのりちゃんの演技も楽しみだ。ゆうなちゃんと牧一郎先生の関係が最高すぎる。めっちゃいいところで終わりよって。熱すぎるなメダリスト。男前すぎる。抱いて。先週まで変な顔しかしてなかったのに急に主人公顔しやがって。試合前のギャグシーンも嫌いじゃないけど、このスイッチ入った状態がメダリストだよな。なお原作では GOE の説明をソシャゲのスキルレベルで説明。アニメは尺の都合でこの辺りの説明をほとんど省いてるので、それだけが残念だな。まあしゃあないので仕方ないけど。メガネのおじさんの解説がとてもわかりやすいから、今後もずっといてほしい。
メダリスト見てたおかげでオリンピックのフィギュアスケートもちょっとわかるようになった。来週まで冬季オリンピックを見て気持ちを高める。ちょうど来週の今頃オリンピックの男女のフィギュアスケートシングル種目やってる頃か。ジャンプの種類多すぎじゃね。全部同じだろ。違うのだ。全然違いますよ。これだから素人は。テレビゲーム機全般をファミコンって呼ぶおかんのムールじゃん。同じではないんだろうが、競技見ても衰えた動体視力では何回転かなんてわからなかった。3回転と4回転の点数差がエグすぎる。別に手はついてもそこまで点には響かないんだって。ちゃんと回ってりゃこけたり手をついても思ったほどは落ちない。オリンピック選手ですら普通にこけているの見て怖い世界だなと。確実だけど勝てないジャンプとギャンブルだけど勝てるジャンプのどっちを選ぶかだからね。こけるより回られる方が落ちるんだよな点。難度 A の失敗より回転不足で難度 B に落ちる方が厳しい。超かわいい。ボーイッシュな見た目と衣装、イケメン、折れない心、やんちゃ、先生大好き、ぬいぐるみ、属性盛りすぎじゃないですかね、ゆうなちゃん。ここが一番の問題なんだ。ていて、ただここってりんなちゃんにとっては表彰台落ち決定の瞬間なんだよな。チームメイトの成功を喜べる良い子なんだが、やや闘争心に欠ける執念捨て低めのゆえんか。テレビ映像はあくまで観客目線だから上から見下ろす構図ばかりになるけど、これは選手目線だから氷から見上げる構図が多くて迫力あるよね。それにしてもこの場にいないのにずっと化け物のように扱われるひかりさんはすごいな。八木優奈ちゃんかい。曽根鳥慎一郎さんに憧れて一番最初の教え子として絶対に負けられない中での上崎光の出現、想像にあまりある苦悩だったろうな。だからこそ今回の演技の気合の入りようは息を飲むもので、これまでの努力がすごく伝わってきた。本日もありがとうございました。泣く泣く泣く。ゆうなぎちゃんマジでお疲れ様すぎる泣く。来週のいのりさんの演技が本当に楽しみです泣く。そのためのシナリオ構成変更も丁寧にしてくれていて本当にありがとうございますすぎる泣く。ゆうなちゃん1位だ。アイスダンス出身の司先生だからこその作戦が飛び出る。勝利への切り札。こちらも精神統一費も引っ張り、覚悟決まりすぎくらいがちょうどいい。お互いがお互いを信じてる。いざメダリストへ。ゆうなの荒さはありながらも光と並ぶジャンプできる子を見ても、今の祈りはもう落ち込まない。司にはモチベーターの才能は最初からあったわ。上のランクになって描かれる演技と感情がさらにすごくなったね。迫力と完成度も進化していると感じる。面白くなってきた。来週ついに祈りの滑りだ。金メダリストにする。任せて。デフタッチのとこ良すぎた。二人ともかっこいい。司のことちゃんと評価してるリオ親子好き。リオパパ構成無視しても怒らないの好き。八木優奈と FS やソニドリとの出会いが冬季五輪という今まさに開催されているタイムリーさが良いですね。そして上崎光への対抗心から即興で予定より難度を上げた優奈の気持ちが伝わる演技に見入りました。これを超えねばならない我らがいのりさんの演技が今から楽しみです。ゆうなちゃんで泣かされてたのに、最後の任せてのいのりさんでくっそかっけーって泣かされた。ああもう来週早く来て、今来て、今見せて。最後までご視聴いただきありがとうございました。皆さんのご感想や注目ポイント、考察などありましたらコメントで教えていただけると嬉しいです。このチャンネルでは最新アニメの視聴者の反応や感想をご紹介しています。ぜひチャンネル登録とグッドボタンをよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。